マイナーペンタトニックスケールというふうに言っていますね。今から説明しますけど、当然メジャーペンタトニックというのも当然あるわけですよね。この E フォーム上に、ナチュラルマイナーを配列したもので、この中で1,3,4,5,7 がペンタトニックポジションだから、ご覧の通りここは全部入るんですね。で、3,5,1,4,7,3ということで、人差し指を基準にして E フォームは6,2,1弦が3フレット飛ばしで、5,4,3 弦は2フレット飛ばしということで、というポジションが、まずブルースの特徴や発生経緯、実際の例などをちょっと順を追って見ていくんですけれども、まず最初にですね、ブルースっていうのはそのどういう形のものなのか、ということをいくつかすごく特徴的なものなので、列挙してみたいと思います。ブルースっていうのはどういう経緯で発生してしまったのかということをお話しすることで、少しスケールとかに話を持っていきたいんですね。じゃあこのブルースのブルーっていうのは何の青なんでしょうかっていう話なんです。発生経緯から申し上げますと、アフリカ人たちが奴隷となるべく、奴隷とされるべく、その捕まってしまって、で無理やりアメリカに連れてこられて奴隷にされてしまったということがまず原因ですよね。では何のために奴隷が必要だったのかという話なんですけど、これはもう当然ですけど労働力ですよね。じゃあ何の労働力だったのか。さてアメリカは昔も今も世界最大の農業国家です。それで当時機械化なんてされてないですよね。どんな重労働もみんな人間の力でやったわけですよ。だからそのアフリカ人たちはこの過酷な農作業の労働力として、強制的に奴隷化されて連れてこられてしまったということですよね。もうここまで聞いてお分かりでしょうけれども、じゃあどんな日が一番辛い労働があった日なのかって、もう農作業ができる日は天気がいい日に決まってますよね。だからこのブルースのブルーっていうのは青空のブルーだ。でここが明るいのね、ここが暗いのね。でもね、実は半音まで下がってない。この辺だって、明るいっていう決定音がここまではいかないんだけど、ここまでは下がりきってない。明るい暗い、明るい暗い。ミクソリディアに3番が下がったのと5番が下がったブルーノートを付け加えたもの、ちょっと音面で書きますとこうなりますけど、これを付け加えたスケールをブルーノートスケールというふうに言っていまして、でメロディーと歌詞全く同じものがここで繰り返されます。でそれに対しての何かの回答と言いましょうかね、まあ返答と言いましょうかね、まあ、メロディーと歌詞が違うものがここでやってくるというようなのが上ジャン1メジャーなんですけど、これが一時的に上ジャン、今1メジャーだったのに1セブンになって一時的にブルース化しちゃったんです。これタカタカンタカタカンって上昇系をつなげた例なんですけど、滑らかにつながるか、結構こうやってここからここが何音か飛んじゃったとかもう考えてないんですよ。
とにかく上がりゃいいと思ってるでしょ。で今度は下降形をバッバッバランっていう形になりましたよね。これももう大して考えてないですっていう風に、音楽っていうのは音の形という風に図形的に見ることができるものなんです。例えばとか、これがブッパーラッパンだったしね、もっと飛んででもいいもんね。この形になりゃいいんですよ。この幅がどうだとか関係ないし、かっこいいね。これで作曲しちゃおうかな。1,2,3,4